では、定刻になりましたので、計算科学技術特論 A の、講義を、また今日も中田先生にやっていただきますので、よろしくお願いします。理化学研究所情報基盤センターの中田です。今回は、前回に引き続き線形代数演算ライブラリプラストレイバックの基礎と実践の2回目ということでお話しさせていただきますですね、この授業の目的というのは、研究用のプログラムを高速化したい人とか、レイパークについてよく知らない人とか、この講習会の対象者はそうで、目的は、コンピューターの簡単な仕組みについてちょっとお話しします。で、前回ちょっと予告させてもらった通り、ちょっと高速化について、どういうふうな基礎的なことをお話ししたいと思います。で今後どうやってプログラムを高速化するかっていうのがすごく難しくなりまして、時が経つにつれ難しくなっていくということです。であと、簡単なことですが、テクニックとしてブラスレイパックを高速なものに変えられるようにすることとか、比較するときにどうしたらいいかとか、そういうことを、ちょっとお話ししたいと思います。じゃあコンピューターの簡単な仕組みについて、情報系の方は、コンピューターのことはよくご存知だと思うんですけれども、多分そういう方だけじゃないと思うので、簡単にコンピューターの仕組みについて、お話しさせていただきます。でコンピューターの仕組みっていうのは非常に簡略化し、一番簡単に書くとですね、右の図のようになります。 CPU がありまして、ここで演算をします。でメモリが あると、あと入力と出力があって、これはバスという、通路みたいなやつがあって、そこでデータのやり取りがあると、ここ CPU、メモリ、入力、出力、ここのやり取りがあるというふうな感じで、一番簡単に書くとこんな感じです。で CPU が高速だっていうのは、すいません、論理演算装置って書いてないですけど、この図でいうと CPU が高速だっていうと、あそこだけが高速だってことですね。でそしたら 何もかもこういうのが速くなるかというと、CPU が速ければ何でもいいかというと、そうではないということがこの図から分かります。それはですね、これは一番一般的に言うとフォン・ノイマン・ボトルネックという言葉になっています。だからバスのスピード、例えば CPU とメモリ、この間のスピードが、演算のボトルネックになることがあります。こういうクリアな例を今日は2つ やっていきます。CPU が利息になるのとメモリが利息になるのと2つやっていきます。だからここで言いたいのは、 CPU、 メモリ、入出力が高速っていうのは、どれかが1つ高速だとしても、必ずしも高速コンピューターが高速になるとは限らない。だからメモリだけが高速でも CPU が高速でも、全部高速でも、今度はバスが細ければまだどうにもならないということが、この分かります。でプログラムの高速化にはボトルネックがどこかを見極める必要があります。だから CPU だけ速くすれば速くなるかというと、そうではなく、その実際は、バスがどんだけ速いか遅いかということが、一番重要になってきます。で今後のコンピューターのことにちょっと知っていきますけれども、先ほど CPU が速ければいいというふうな言い方をしました。で実際一つのコンピューターのスピードが、CPU が速くないと、どんな処理も速くなりません。だから、CPU が速いっていうのは一つすごく重要なことです。でこれが本から取ってきたやつなんですけれども、これここが 年代です。横軸が年代で、縦軸がスピードです。これログスケールでスピードが出てます。これ何をしてるかというと、1978年ぐらいのコンピューターからずっとスピードをプロットしていくと、こんな風に伸びてきてます。だからログスケールで速くなってきてる。これは皆さんご存知の通り、ムーアの法則に従ってどんどん速くなって、あれはトランジスタがってことなんですけども、スピードも似たような感じで速くなっています。でここ今僕らがいるのは、ここら辺ちょっと飛び出してしまっているんですけれども、ここら辺からですね、マルチコア化というのが始まっています。でただコア単一の処理能力では、処理能力がもう限界に近づいていると。だいたい2000年ぐらいからマルチコア化をしてきていると。さまざまな物理的な限界があります。要するに
皆さん多分物理系の方だったら量子力学とか科学系だったら量子力学習ったことがあるかもしれないですけども、あれがもうギリギリのとこまで来ようとしてます。配線の長さがナノメーターになると、まあ何万個ぐらいしか並んでない、もう何千個とか何百個のになる時代です。でそれを解決するのには、まあ、頭を何個もつけるっていうふうにします。でこ次は、まあ、次はあの先ほど CPU のお話ししたんですけれども、次はメモリのお話しします。メモリっていうと皆さんコンピューターに挿すなんか DRAM みたいなものをご想像されるかもしれないんですけれども、それもスピードがいろいろあります、メモリには最近ではもうかなり階層があります。で大体人間社会ありがちなのはアクセススピードが速い、まあ、一番いいメモリですね。そうするとコストが高くなります、まあ、いいものだから速いものだからコストが高いと、そうすると今度容量が稼げなくなるということになります。でその代わりにアクセススピードが遅いと、まあ、コストが安いので容量が大きくなります、まあ、大体これ同じことがあります。で一桁容量が大きくなると、まあ、一桁遅くなると、だからまあ10倍 1メガバイトがまあ10メガバイトになるっていうんであれば、まあ、一桁遅くなると、一桁容量が小さくなると一桁速くなると、まあまあ必ずしもそうではないんですけれども、まあ、大体大雑把にはこんな感じです。でまあ、言葉としてちょっと知っていただきたいのはレイテンシーって、まあ、アクセスする時間と、これデータを取ってくる命令を出してから、まあ、返ってくるまでのことをレイテンシーと言います、まあ、データを1個だけ取ってくるとこれは時間かかります、まあ、高速化するには、まあ、アクセススピードを意識しようとか、まあ、データの移動を少なくしようということや、まあ、レイテンシーを隠そうと、まあ、要するにデータを一度に転送している間に計算したり、まあ転送している間に、まあ、他のものも転送したりとか、まあ、いろいろなレイテンシーを隠すような手法があります、まあ、これは、まあ、いいでしょう、今回はいいでしょう。で、まあ、メモリバンド幅が大きい小さいとも表現します。これアクセススピードが速いというのは、まあ、言葉の問題なんですけど、メモリバンド幅が大きいと小さいというふうに表現します。この図は、まあ、皆さんよく見るかもしれないんですけれども、メモリのスピードと容量の関係です。すみません。レジスター、皆さん CPU のことをご存知であれば、レジスターっていうのがちょろっとあるのをご存知だと思います。あれは、まあ、ものすごく速くて200ギガとか、まあ、1テラバイトパーセックぐらい出ますけれども、まあ、もう数個しかないとか、まあ、数十個しかないということはあります。で次にコンピューターには L1 キャッシュっていうのがついてる、レベル1キャッシュですね。もうキャッシュもヒエラルキーがありまして、まあ、それもまあそれよりかは1桁ぐらい遅いと。でその代わりちょっと容量があって、まあ、30キロから60キロぐらいのバイトぐらいあります。でその次にレベル2キャッシュとかレベル3キャッシュとか、まあ、いろいろなキャッシュの構造があった後にメモリが来ます。普通のメインメモリが来ます。これだいたい10メガから100ギガ、もう1テラバイトぐらいいっているんですよね。でその、まあ、これがかなり遅いと、まあ、これのスピードはまあかなり、まあ、残念ながら遅いと。でもかなりハードディスクより速いと。次ハードディスクですね。これはまあ1ギガから10テラ、 もっと100テラぐらいあるのも、まあ、今ではそんなに珍しくありませんけれども、こういうふうになっています。まあ、ここのハードディスクからの読み込みっていうのは皆さんご存知の通り、まあ、めちゃくちゃ遅いですよね。まあ、今は SSD とかありますからだいぶ速くはなったんですけれども、これもやっぱ遅いと。要するにその代わり大量にありますよね。まあ、動画のデータなんかこんなところハードディスクに置いておけますけど、メインメモリに置くのはかなり難しいと。でまあ、こういうふうにその容量が一桁上がると、まあ、一桁遅くなる、容量が一桁下がると一桁速くなるみたいな感じで、さまざまな階層を用意してあって、そこにデータの移動をしながらコンピューターが計算していくというふうになります。じゃあ今後どうなるかということなんですけれども、メモリと CPU とメモリのスピード比っていうのを、まあ、経年変化で見てみようということをします。だから今までは要するにこうCPU のスピードもメモリのスピードもどんどんログスケールで速く、まあ、年がた 1年経てばまあ2倍になるとか、まあ、数年経てば2倍ぐらい速くなるということを言われてきたわけですけれども、こういうのをちゃんとプロットしてみると、これストリームのページにのストリームっていう、まあ、有名な、
ベンチマークを取るソフトウェアがありまして、それについて書いてあるんですけれども、ここ横軸が、まあ、年ですね、75年から2010年まで、でパフォーマンス、まあ、これはまあ大体、どれぐらいのスピードかということですね。で この図で興味深いのはですね、DRAM って、まあ、我々が先ほど言った ここですね、 DRAM のメモリっていうのスピードっていうのは、まあ、これぐらいしか速くならないですよね。でこれ、まあ、ログスケールで言ってるからかなり速くはなるんですけれども、 CPU のスピードがぐわっと速くなっていくのに比べて、メモリのスピードっていうのは全然速くならないです。まあ、桁が全然違います。それのクロスする点が1990年です。これどういうことかと言いますと、1990年まではメモリのスピードの方が速くて CPU の方が遅かったんですね。だからなるべく CPU に計算させないで、まあ、メモリにが余裕あれば書くというふうなプログラムが主流でした。だけれども1990年以降メモリより CPU が高速になっています。これ要するにこれはどういうことかというと、メモリの転送を抑えて、まあ、無駄でもその時に計算した方がいいと、でこのそういうことですね。だからここがめちゃくちゃ細くなるので、もう計算してそのまま捨ててしまった方がここの細いところ通らなくて済むということになります。でこのトレンドは変わらないと言われています。デバイスの研究というのは皆さんすごく進んでいるというか、このメモリのスピードが遅いというのは情報系の人ものすごく物理系の材料系の人もすごく気にされていて、いろんなアプローチやってるんですけれども、やっぱりなかなかブレイクスルーがないっていう状況です。でこのトレンドは変わらないと言われています。まあ、なかなか難しい。これは、まあ、プログラミングをするときにすごく重要になることです。でちょっと GPU についてもご紹介させていただきます。でちょっと GPU っていうのはグラフィックプロセッシングユニットっていうやつです。グラフィックプロセッシングユニットはグラフィックス処理機のことですね。まあ、要するに本来画像処理を担当する主要な部品です。で、まあ、3D ゲームとかムービーとか、まあ、GUI などの処理を高速に行えるものです。2006年からは、科学技術計算にも使われるようになってきました。でそれが、まあ、皆さんも ご存知かもしれないんですけど、 GPGPU という言葉です。要するに GPU General Purpose Computing on Graphics Processing Units、 要するに GPU による汎用目的計算をと、まあ、いうことですね。もう名詞ですね。だから画像処理じゃなくてですね、科学技術計算をするということを、まあ、やってきたわけです。これ今はですね、PCI Express につなげる形で存在していて、バス、そう、皆さんカードコンピューター開けるとガサッと開けるとなんかカードを挿すとこがあると思うんですけど、そこに挿すって形です。まあ、MD やっていらっしゃる方は多分いっぱい持っていると思うんですけれども、そこでPCI Express につなげる形で存在します。でこれバスがボトルネックになって、将来は CPU、GPU が共有される、統合されるんじゃなかろうかということになります。だからこれこの図で言いますと、 CPU が、まあ、多層構造を持つようになってきたわけですね。だからここ CPU、GPU も CPU と同じ同列の処理論理演算処理機なので、これが、まあ、2つに増えて、それとつないでるコントロールバスが、まあ、また別個にあるというふうな感じになっています。まあ、でも基本的にはこの図でどうなっているかということが分かると思います。でということで GPU の使い方ということなんですけれども、まあ、現在のアーキテクチャだと PCI バスに挿すって形、パソコンに挿すってことになるので、CPU からデータを送って GPU で計算させて計算結果を回収すると。でなるべくデータ転送をなくした方がいいと、メモリは共有されないと、まあ、これデータを送る、計算をする、計算結果を返す、こういうふうな、GPU は使われ方をするということなので、まあ、フォン・ノイマン図に当てはめてみると階層構造を持つというのが、まあ、多分容易に分かると思います。で、まあ、GPU はどうして高速かということは2点お伝えしたいと思います。で GPU が高速だというのは特、まあ、CPU と比べると一個一個の処理能力が低いんですね。でだけれどもものすごい数のコアがあって似たような処理を同時にたくさん行えるので高速なんです。だからどういうことかといいますと、 CPU はものすごく精密にできてまして、例えば
あのレイテンシーが起こるときにどういうふうにしたらレイテンシーが小さくなるかっていう回路がいっぱい入ってるんですね。そういうふうなものに対してそれを使ってしまうと、まあ、コアの数は少なくなってしまうと。でそして消費電力も増えてしまうし、で、まあ、高速化という観点から言うとコストとパフォーマンスをやったときに、まあ、アホだけれどもたくさん頭があった方が結果的に早いという処理もいっぱいあるということです。 GPU が、まあ、こんだけ流行ってるというのはどういうことかと言いますと、例えば画像処理だとたくさん独立した点に対して似たような処理をするので CPU みたいな賢いものはいらないんですね。だから GPU みたいにそんなに賢くないというか、まあ、言い方おかしいですけれども、そんなに多様な処理ができなくても全部が一緒にはいどうぞってパンとやりなさいということは処理は結構得意なんですね。その代わり早いと。で CPU みたいに複雑な処理はすごくできないけれども工夫次第でいろいろ可能と、まあ、ここは人間が頭使うということです。要するに CPU の速さがどんどん速くなっていくところで、まあ、量子的な限界が近づいてくると、そういう時にもうその1個の単体の CPU をどんどん速くしていくっていうトレンドよりもちょっと処理能力を落としてたくさんコアを持ってると、その代わり融通は効かないと、そういうことで、まあ、人間が頭を使わなければならなくなってきたということなんですね。まあ、フリーランチのは終わったということなんですが、まあ、いずれにせよCPU と GPU というのはこういうふうに違いがあります。で GPU はどうして高速かということと、もう一つ言いますと、まあ、メモリバンド幅が GPU の方が大きいという方があります。例えばZion の普通のプロセッサーと、まあ、PCI の、DDR3 のメモリだとですね、大体 32GB パーセックぐらい出たらまあいい方です。だけれども、まあ、NVIDIA のテスラだったら、まあ、150GB パーセックぐらい出るんですね。だからこれ、まあ、もうざっと5倍です。まあ、他の会社の DDR の最近の Xeon5 とかだともっと500、まあ、ピーク性能は 500GB パーセックと、まあ、これの何倍も早いですね。まあまあ、もちろん何倍も早いっていうのは逆にまたありまして、アクセスパターンがすごく精緻になってまして、こういうパターンでこのようにアクセスしないと逆にものすごく遅くなるというふうなことが、あります。だから要するに融通は効くけど遅いやつと、融通は効かないけれどもとにかく速いやつと、こういう2つの、部品を使い分けて、まあ、画像処理だからそこまで融通が効かなくてもいいということで、まあ、こういうふうな GPU という、まあ、特化したものができているということです。じゃあプログラムを速くするにはどうしたらいいかということです。まあ、なんか全然ブラストかレイパクと関係ない話なんですけれども、と思われるかもしれないんですけれども、まあまあこれはすごく重要な話、コンピューターの話ではすごく重要になります。まあ、ボトルネックを見極めようっていうです。ボトルネックって単語皆さんご存知だと思うんですけど、ちょっと一応これウィキペディアから取ってきたやつなんですが、プログラムを高速化する一般的な手法っていう、まあ、どうしたらプログラムが速くなるかっていうのは、まあ、ボトルネックを見極めるってことですね。でボトルネックって何かっていうと、まあ、瓶の首のあたりでここ細くなってるところです。まあ、細くなるところで例えば流量が、まあ、水を流すとすると幅が狭いので、ここ流量が制限されて、まあ、全体的には処理能力が高いというのは、ここの幅が広いということと、バスの幅が広いということと表現すると、まあ、全体的な処理を見ると実は一番狭いところが、スピードを支配するということになって、こういうと太くて速いところがあったとしても全然それが役に立たないということ。だからここのボトルネックがどこかということを見極めなければならない。だからボトルネックがあるということを一応知っていただこうということです。じゃあ、フォン・ノイマン型のコンピューターは、まあ、先ほど申し上げた通り、まあ、あんな形に なってるわけです。結局、まあ、GPU がつこうが何しようがこのような形になります。じゃあこれ一番簡単化したときにフォン・ノイマン型のコンピューターのボトルネックで何かといいますと、演算量かバスかということになります。まあ、メモリのスピードのも、まあ、大体バスだと思っていただいて結構なんですけれども、まあ、どっちだということになります。で先ほどお見せしたこの図が決定的なことを言ってしまいます。
と、まあまあ、あのプログラムの種類によるんですけれども、データ転送量と演算量を比較しましょうと。データ転送量が演算量よりも小さい場合、要するに計算はいっぱいするぞと、でデータ転送量は低いぞと。ここは MD なんかそうですよね。分子動力学なんかもすごくデータ転送量は少ないし、天体のもあの多体問題もそうですね。でどうその時はどういうふうになるかというと、データの使い回しを行うことで基本的には高速化します。でまた CPU が高速であればあるほど高速化します。まあ、これはデータ転送量が少ないのでそうなります。で、まあ例、ここでブラストレイパックなんかのあれが出てくるんですけれども、まあ、行列積、これはあのデータ転送量と演算量を比較するとこっちあので演算量の方が多いんです。だから高速化はしやすいです。でデータ転送量が演算量よりも大きい場合、でこれはあのメモリー CPU の転数が高速であればあるほど高速化すると。これのブラストかレイパックでの端的な例は行列ベクトル積です。でデータの使い回しができないために高速化は非常に面倒になります。でメモリと CPU を比較して高速化の度合いがメモリは小さくてですね、差が広がっていると。先ほどちょっとあのストリームのところで見せましたけれども、もうメモリを転送してダメだということです。で高速なマシンを搭載しているのメモリを搭載しているマシンが少ないということも挙げられますし、まあ、要するに、まあ、こういう時でもそのデータ転送量がマックスになるように、そこのボトルネックになってしまうんですけれども、そこを一番早く使うってことが、コンピューターを早くプログラムを早くするってことの一般的な方法になります。まあ、いずれにせよあのこういうとこういうこの形式はすごく、役に立ちます。で、まあ、今後あと並列化プログラミングも必須になりますと。で先ほどもちょっと申し上げましたけれども、 CPU のコア周波数は先ほど申し上げましたけれども、マルチコア化しているということですね。で例えばですね、 CPU のコア周波数は2002年には 3GHz 超えてます。だけれども、まあ、僕らが大学生の頃は、例えば 100MHz のコンピューターがあれば次の年には 200MHz になって、次の年には 500MHz、 次の年には 1GHz とかなってて、もうバイバイゲームで触れていったんですけれども、博士取ったぐらいからですね、だんだん3ギガになってしまって、それ以上全然増えなくなってきました。で、4ギガヘルツっていうのもごく限られた用途にしか出てこないです。で、今度は、まあ、CPU はスピードを上げるために、SIMD っていう、まあ、要するに1つの命令で多数の処理をするってことが要求されてきまして、マルチコア化してきました。まあ、並列処理が必須になってきます。で、これで、並列処理っていうのが、まあ、今後高速化するときには、まあ、並列処理っていうのを念頭に入れながら、まあ、GPU もそうですけれどもやっていかないとダメということです。でちょっと話がもう少し、簡単になります。高速なブラストかレイパックを使うにはということを、まあ、実際に使うにはどういうふうな 例ですね。で、ですね、コンピューターのパフォーマンスの測り方っていうのは、まあ、ここは、まあ、ボトルネックで測りましょうということになります。でここでGEM や DGEM っていうよくブラスのルーチン行列積を使って、DGEM、GEMV っていうのが、まあ、行列ベクトル積でもこれ2つ のを使ってみるということになります。これ2つの典型的な例です。これは1つのこっちは CPU 演算が立足になります。でこっちはメモリバンド幅が立足になります、ボトルネックになります。だからこれの2つ、まあ、こっちの方が簡単に高速化できるし、でこっちの方は、まあ、やっぱ難しいです。で、まあ、高速なブラスレイパックとして5等ブラス2っていうのをどうやって使うかとか、まあ、オクターブで試してみるとか、まあ、どうして高速なのかで GPU で9ブラスっていうのを使うって、まあ、これもちょっとだけやってみます。で少し、またあれなんですけども、まあ、フロップスっていう考え方を少し お話ししておきます。フロップスっていうのはマシンの性能の測り方の一つです。でこれ何の略かというと、フローティングポイントオペレーションパーセカンドで、まあ、先週お話ししたように一つの計算、
コンピューターで実数計算というのはできないので、まあ、不動小数点数というのを使うということを言いましたけれども、まあ、それがフローティングポイントですよね。でそれを1秒間に何回できるかということを言い表したことです。でカタログ、コンピューターのカタログを見ると、ピーク性能がフロップ数値で書いてあるので、まあ、すごい例えば GPU だとこんな速いのかとか思うんですが、実際走らせてみるとそんなに速くないとかいうことも多々あります。でこの通りの値は実際の計算ではまあほとんど出ません。で多分僕は 0.001 フロップ数、まあ、これ適当に書きましたが、まあ、倍精度の計算は間違うかもしれないですし、まあ、そろばんやってる人は、まあ、0.1 フロップ数ぐらいあるかもしれませんね。で GPU はまあ最近の AMD 社の、GPU だと1テラフロップ数あります。だからこれは、まあ、こんだけゼロがいっぱいくっつくようなフロップ数のぐらい計算できます。 K コンピューターは神戸の、K コンピューター駅前 駅にの近くにありますけれども、10ペタフロップスっていうのはこんだけ計算できると。でこれどんな数字なんだって思うぐらい全然桁が違うような数字になってます。これこういうふうにこれだけの回数コンピューターは、計算をするってことができます。まあ、これはよく知られていることなんですけども、バイトパフロップっていうのはあんまり皆さん馴染みがないと思います。でバイトパフロップっていうのは何かといいますと、まあ、1回の不動小数点演算を行うときに必要なメモリアクセス量ですねをバイトパフロップで定義します。ちょっと違う定義する人いるみたいなんですけれども、まあ、1回の不動小数点演算で 何バイトメモリにアクセスできるかということで定義する人もいるみたいです。まあ、いずれにせよこれ何かといいますと、やっぱメモリ一つの計算をするときに何バイトメモリにアクセスしますかってことです。でこれが大きければ大きいほどメモリのアクセス量が増えると、だからそこは気をつけないとダメなんですよね。例えば DAXP っていうブラスのルーチンがあります。これ 何かと言いますと、XY をベクトルとして A をスカラーとすると Y プラス AX っていう、まあ、Y を Y に入れると、まあまあ、ベクトルの足し算みたいなもんですね。これをやるとするとですね、何回演算して何回データを読むかというのがこの式から出てきます。でこの、まあ、XY のベクトルの長さを N としますと 2N 回の不動小数点の演算をします。まあ、ここ1回ですね、ここで2回で 3N 回のデータの読み書きが必要と、まあ、X と Y を読んで Y に書くと、まあまあ、こいつはまあレジスタに載っていると思っていいでしょう。で倍精度1つで8バイトなので24バイトを2で割ると、まあ、12バイトパフロップスと、まあ、小さければ小さいほど高速に処理できるわけで、まあ、こっちの方がいいわけです。だからこれメモリバンド幅が大きさによってですね、 CPU はずっと遊んでるんだけれども、とにかくデータは流れてるだけど CPU はほとんど遊んでる、そういうふうなプログラムになってしまいます。まあ、それをちょっと、まあ、見ていきましょう。で最初の例です。これはジェムです。ジェムってよく言われます。 DJEM とかいうやつですね。これはまあよく、言われるやつです。でマシンのパワー、まあ、要するに CPU のカタログ値を見るにはですね、CPU のカタログ値は、まあ、マシンのパワーですね、すみません、マシンのパワーを見るには DJEM とか JEMV を見れば、まあ、大体わかります。で行列行列積は CPU のパワーがどの程度あるのかを測る良い目安となります。でこれどういうことかといいますと、行列行列積っていうのは C っていう行列と、α と、あ、 C は C と AB をかけて、まあまあ、α、β がありますけど、そういうふうな、まあ、行列行列積ですね。ちょっとなんかこの図もちょっと ABC ぐらい振っときゃよかったですね、すみません。でデータの量っていうのは、2乗行列の大き次元の2乗のオーダーです。まあ、それは分かりますね。行列は行と列あるので2乗で、演算量は N の3乗です。まあ、これは行列のあれは3乗なん でそうするとですね、大きなサイズの GEM は、演算スピードが立足になります。これはよろしいでしょうか。バイトパフロップはですね、だいたいオーダーの N 分の1で大きな次元での行列積ではほぼゼロとなるということになります。なので、演算スピードが利息になると。だから、まあ、そういうふうに
要するに CPU のパワーを見るにはちょうどいいベンチマークになっています。アルゴリズムはそういうふうにアルゴリズムもあるということになります。次は GEMV の話です。 GEMV っていうのは、まあ、メモリバンド幅がどの程度あるかの良い目安になります。でアルファ X プラスベータ Y をアルファに Y に入れると、まあ、行列とベクトルの積ですね。こんな感じです。でここで気をつけていただきたいのはデータの量は、行列のサイズの2乗程度で演算の量も、行列の2乗、行列なのでベクトルなので N の2乗程度しかないです。だからバイトパーフロップはオーダーの1しかな1っていうすごく大きいものになります。だから大きなサイズの GEMV はメモリバンド幅が利息となると。でメモリバンド幅が大きいと高速になるので速いメモリを持ったマシンをみんな持ちたがります。これを計算するときには。で CPU が高速でも GEMV は高速になりません。でこれは、まあ、先ほどからずっと言ってるようにメモリのスピードが、相対的に速くならないからです。だからこれを速くしようと思ったらメモリが速いものを搭載しなきゃならないと、まあ、だからこういう時にはですねこういう処理ばっかり行うようなマシンを作ったりしますね。だから、データを例えば ものすごい小さい S ラムに全部乗っかるとするとそういうふうな時はもうそういうふうなコンピューターを作ってその代わりメモリバンド幅を稼いで、でこういうふうな処理だけをさせるというふうなコンピューターを作ってやると。で普通の CPU とかメモリを買ってくると逆に速くならないということになります。だからまあこれは結構難しいやつです。でここでちょっと高速でまたちょっと、下レベルの低い話に持っていきますが、高速なブラストかレイパックの力を知ると、まあ、この行列積の GEM と GEMV を試して違いを見ましょうと。でこれ何を示したかと言いますとリファレンスブラスというやつと、まあ、リファレンスブラスというのはネットリブに落ちているやつをそのままコンパイルしたものです。で Ubuntu 標準のアトラスというのがあります。アトラスというのは高速なブラスで この前ちょっとお話ししましたけれども高速なブラスの一つで、オートチューニングという機構を使ってやるので、まあ、要するにいろんなマシンで なんとなくCPU のアーキテクチャを知らなくてもいろいろな実行例をやってそのコンパイルしながら CPU の情報をかき集めて高速なブラスを作るというやつなので、まあ、これなかなか面白いやつなんですけれども、そういうのがあるんですがこれ Ubuntu 標準のアトラスというのもあります。で自分でビルドしたやつもあります。もうやりました。これオートチューニングっていう機構を使うのでやっぱりこのバイナリ転がってるやつだけを使うと遅くなるんですよね。例えばマルチコアが使えないとかそうすると全然遅くなります。まあ、これはちょっと見ますけれども、まあ、そういうふうなものをちょっとやっていきます。で、まあ、5等ブラス2っていうのもまあやっていきます。これはハンドチューニングしたので、まあ、開発コストが非常に高いということです。でオクターブっていうのを使います。これマットラボってまあご存知だと思うんですけどそれのフリーのクローンです。でかなり使えて、まあ、内部でブラスレイパックを呼びます。で、まあ、使ったマシンはコア i7 で理論性のうちは 42.56 ギガフロップスです。で環境を整えるのにちょっと、まあお試ししました。まあ、ちょっと古いやつですけれども、まあ、こういうふうにブラスをとかオクターブをインストールしました。で後藤ブラス2のインストールは、まあ、ここのタックからやってダウンロードしてクイックビルドで、まあ、できます。じゃあ、まあ、そしたら、まあ、リファレンスブラス要するに普通に転がってる普通に何も最適化されてないブラスをコンパイルしたらどうなるのかということですね。リファレンスブラスっていうのは Ubuntu にも入ってまして本当にただ単に O2 とかなんかでコンパイルしたやつです。これそれの、まあ、シェアードライブラリーになっているので本当はスタティックの方が早いんですけれども、まあ、こういうふうにやります。まあ、プリロードっていう環境変数を使うとちょっとクイックハックなんですけれどもこういうことができます。でオクターブで行列積を行います。で 4000×4000 の行列を値はランダムにして入れてみます。でここ、まあ、オクターブちょっと途中略して、まあ、4000でランダムな行列正方行列を2つ用意して、ティックトックでやると、まあ、秒数が測れて A×B をやるとでこれギガフロップスでやると、まあ、1.6865 ギガフロップスというふうになります。これたった 4% です。リファレンスブラストを使うとたった 4% しか出ないことが分かります。
でこれはまあ由々しき事態なんですけれども、まあ、そういうふうなのを避けるために、まあ Ubuntu 専付属のアトラスで試してみます。まあ、Ubuntu にもアトラスがついているのでそれちょっとやってみると、まあ、こういうふうにすればまあできると。同じことをするとですね、まあ、7ギガフロップス出たと。でもそれでもですね Core i7 の、まあ理論性能値の 16.5% しか出ないです。これなぜかといいますと、まあ、Ubuntu 標準 で配布されているやつというのは、まあ、いろんなマシンで動かなきゃならないと。例えば僕は i7 持ってるけど僕は Pentium 4しか持ってないとか、まあ、いう人も結構世の中的にはいるわけですっていうふうな、まあ、ポリシーを持ってるわけ、デビアンの連中はそういうふうなことを思ってるわけです。で違うマシンで最適化して あるわけで、まあ、非常に最大公約数的な SSE をどこまで使っているかもわからないと。しかもマルチコアは使わないんですね。そういうふうなことがいろいろちょこちょこ書いてあります。なぜかと言いますと、まあ、僕のパラメーこのアトラスっていうのは実行しながらチューニングしていくので実行の環境がないとわからないんですね、その自分の環境が。だからアトラスがさまざまなマシンで動くようにしたいというのであれば、それは、まあ、ワンコアのマシンで動くということを仮定しなきゃならない。で、ツーコアのマシンで最適化したアトラスをワンコアのマシンに持ってきたらすごく遅くなるかもしれないし、まあ、そもそもアトラスの意味がないということになります。じゃあ、まあ、使ったとすると、まあ、66% とそこそこ出るんじゃないかなって、まあ、これかける4倍したら66になるわけです。出るだろうなとか思って、まあ、実際やってみると実際アトラスを、自分でビルドしてみます。そうするとですね、この場合は32ギガフロップス出てですね、まあ、理論性能値の 77.1%、まあ、かなり良くなりました。でこれ何がアトラスを使って何が美味しいかというと、やっぱりオートチューニングの手法っていうのは結構使えるんだな。要するに環境に合わせていろんなパラメータを振っていろんなアルゴリズムを多数アルゴリズムを用意してそれで速いやつを取りなさいというふうなアルゴリズムは結構使えると。で開発コストは非常に低いわけで、だからハンドチューニングする手間がないわけで、それは開発コストが低いということになります。でただしですね、マシンごとにビルドをし直さなきゃならないということになってですね、もともとそういうもんなんですけれども、そうすると Linux のディストリビューションとはすごく相性が悪くて、まあ、彼らは彼らで、まあ、こういうふうなものを持ってきなさいということになるので、まあ、相性が悪いということになります。で、まあ、ということで、まあ、これはものすごく新しいときに新しいマシンでブラスがないときにこういうのを使ったらいいよということがあります。で、まあ、Goto ブラス2でもやってみました。でこれはなんかビルドした Goto ブラスのライブラリをここをやっといて席をやると今度 39.1 ギガフロップスぐらい出ました。これは理論性能値の 91% ぐらいでありまして、まあ、この中で試したところで一番高速でした。でもこれ問題があって、まあ、これは Goto和重さんという方が一人で作っていらっしゃったんですけれども、そういう方がいらっしゃらない限りこういうものはできないということで開発コストが非常に高いわけですね。でまあアトラスとかが嫌いな人、まあ、嫌いな人もいらっしゃって、まあ、そういう人たちはこのハンドチューニングがまあ、素晴らしいという人もいるんですけれども、でもその天才的な人がを獲得するコストっていうのは必ずしも、ゼロではなくてですね、しかも開発は終了してしまったということです。これはまあ社会的な問題であって、その後でですね、標準になるまでには時間かかる。まあ、Ubuntu の最新のやつにもまだ Goto ブラス2入ってないです。オープンソースなんですけれども、まあ、日が浅いから、まあ、ディレイがあるんですよね。で、まあ、要するにそのブラスといえどもですね、まあ、なんか結構トリビアルな感じも しないでもないんですけれども、高速なブラスが手に入るっていうのはトリビアルに思うかもしれないんですけれども、いろいろ紆余曲折があってですね、こういうふうになってると。で それで今後ともスピードが速い、スピード最適化されたブラスを入手しようと思うとやっぱりそれなりにコストがかかってですね、意外と難しいということが分かります。で高速なブラスを使った時のジェムのスピード比をやってみますとですね、これリファレンスブラスです。これが縦軸がフロップスで
横軸が、まあ、いろんなブラスの種類です。だからまあこれが長ければ長いほど高速だということです。まあ、リファレンスブラスは もう全然低速です。付属アトラスこんな感じ、アトラスでこんな感じになったので、まあ、アトラスだったらまあ使えなくもない、まあ、ゴトブラス2の方がやっぱ早いと。で、コア i7 の理論性能値、まあ、要するにもう何も考えないで計算だけしましたという時 の速さが42ギガフロップス、まあ、これちょっとターボブーストオフにしてますから、まあ、あのもうちょっと本当はあるかもしれないんですが、全部ターボブーストオフにしてますけれども、まあ、これぐらい のスピードの差が出てくるというわけです。レファレンスブラスというのはかなり難しいということです。で、次はジェム V を使ってみましょうということです。これ、Core i7 の920の僕が持っているマシン、まあ、他にも持っているんですけれども、まあ、ちょっと古いんですが、まあ、こういうマシンのメモリバンド幅の理論性能値をというのはちょっと変な言い方で、まあ、何かと言いますと、メモリーとそれを読むマザーボードのアーキテクチャの2つが重要になってきます。で、僕が Core i7 に挿しているメモリーは DDR の1066って、まあ、PC38500 というやつで、まあ、この規格をどうやって読み解くかというのも重要なことですが、で、あともう一つは、Core i7 のマザーボードはトリプルチャンネルという言い方をするんですけども、3枚で同時にメモリを読むことができます。だからまあ3倍、まあ、かける3です。3倍早いんですね。なんかで、これじゃあメモリ帯域幅は 25.6GB パーセックぐらいでやるというふうになります。これどうやって出すかということですが、あんまり皆さん馴染みがないと思われるので、ちょっとここに書いておきます とメモリ帯域はクロック数が133で、4が外部クロック、8が IO バッファの読み込みで、8ビットを2分の8ビットを2分の1クロックで読むので、かける2にして8で割ります。1バイトは8ビットだから、で、かける8はインターフェースのデータ幅ということで 8.5 ギガ3バイトパーセックくらい出ると。これは1066メガ BPS でありまして、 DDR1066 というのは ここに由来しているんですよね。で、 8.53 というのは PC38500 というのは、まあ8.53GB パーセック、ここに由来していると。要するに、まあまあ、LP だの PDF にちょこちょこ書いてありますが、要するにこれをやって最後トリプルチャンネルでかける3と、で、25.6GB パーセックと。これを理論性能値と比較してみると、これ8で割れば、まあ、単純で、まあ、3.16GFLOPS しか出ないと。だから一つの、不動小数点演算を行うときに、まあ、だいたい10回ぐらい、10分の一つのメモリを読むときに10回ぐらい計算しないと、バスの幅と割り合わないということになります。で、これすごく遅いんですよね。だからものすごく全然速くなりません。で、メモリバンド幅は今後上がる見込みが少ないので、アルゴリズムを組むときは必ず、こういうメモリバンド幅を使わないような、極力使わないようなアルゴリズムにしましょうと。これはもうすごく重要なことになります。で、これを先ほど のやつと繰り返してみると、なんかちょっと変わった値が出てきます。若干変わった値が出てきます。で、ゴトブラス2の設定ではまあこういうふうにやって、行列オクターブで行列ベクトル設計、今度はまあ行列とまあベクトルを用意して やると、これ今度 3.08 ギガフロップス出ると。で、これピーク性能に近い値が出ます。これなかなか優秀な値だと思われます。で、これ Ubuntu の、標準アトラスの場合ですけれども、今度は 1.5 ギガフロップスぐらい出ました。まあ、これもまあ半分ぐらい出たので、まあ、いいんじゃないかなって感じがします。で、これ自分でビルドしたやつでも、まあ、1.55、1.533、まあ、これもほぼ標準のものと同じ。先ほどのやつはマルチコアでやってるのに、まあ、全然あんま変わらないんじゃないかっていう気もしますけれども、まあ、これはまあ仕方ないですよね。こうメモリバンド幅がここ立足になっているので、まあ、本当は CPU のコアがあって、マルチスレッドで読んだ方が早いんですけど、メモリのバンド幅を吸い尽くすようなことになるんですが、これももう、まあ、
こんな感じになってしまいます。で今度リファレンスブラスになってをやってみるとちょっとびっくりしたんですけれども、まあ、アトラスよりもちょっといい結果が出てきたと。なんかこれ結構難しいんですよね。メモリバンド幅っていうのを使いこなすっていうのはコンピューターの言語の中にそういうふうなものをエクスプレシットに、表現する言葉がないので、なんかそれをやるのは難しいんです。だから、まあ、ちょっと、まあ、それはちょっと後で、やると、まあ、GEMV を使うということで、表にまとめてみるとリファレンスブラスが、早いって早くもないんですけれども、まあ、これここら辺でギリギリと、まあ、DDR の理論性能値をこう縦軸を、フロップスで表すと 3.1 ギガフロップスぐらいで、これで5等ブラス2だと3ギガフロップスちょっと超えるぐらい、まあ これまあ、ここら辺がメモリバンド幅吸い尽くすようなちゃんとしたあの方向になってですね、アトラス、付属アトラス、リファレンスプラスは、まあ、大体似たりよったです。まあ、ちょっとこれの経験、こういうベンチマーク取った経験のある方は、まあ、ちょっとご存知かもしれないんですけども、これ結構上下します。5回測ったら結構上下します。これはどういうことかと言いますと、必ずメモリーバンド幅を使うときには、まあ、キャッシュの問題もありまして、なかなかその定常的なリプロデューシブルな結果って出ないです。そのプロセスのがどうやってキャッシュを使っているかということとも関係しています。でちょっとここまでまとめると、まあ、コンピューターの仕組みを軽く述べさせてもらいました。でそれを一番簡単にモデル化するのがフォン・ノイマン図と。で高速化するにはどうしたらいいかということなんですが、まあ、ボトルネックを探しましょうということです。言葉としてはフロップス、バイトパーフロップスで、メモリバンド幅、CPU 性能値、これが2つの重要なボトルネックです。これどっちが速くてもいいというわけでもなく、どっちが速いからすごいというわけでもなくて、解くべき問題によってそれが変わってくると。でそれに解くべき問題に合った、ものを、デバイスを用意しないとダメだと。だジェムが欲しいときにメモリバンド幅がでかいものを持ってきても何の意味もないですし、逆にメモリバンド幅を要求するようなところで、CPU だけが速くてメモリバンド幅がすごい細いものデバイスを持ってきても全然速くならないと。だから問題に合わせたデバイスを用意しましょうということを言いました。で最適化されたブラスを使ったベンチマークを行いました。GEMV で CPU と理論性能値を比較しました。こういう時に一番良かったのは、5等ブラス2なんですけども、大体ほとんどメモリCPU のバンド幅を使いこなすということになりましたが、他のやつリファレンスブラスは非常に遅いです。でアトラスも、まあ、やっぱりオートチューニングはそれなりに欠点があったり、まあ、致しかよし、まあ、なかなか難しいですね。で DGEMV、GEMV っていうのもやりました。行列ベクトル積でメモリバンド幅の理論性能値と比較と。ここの GEMV で、問題になるここジェムとジェム V で全然フロップスが違ったということは、やっぱメモリバンド幅のパフォーマンスを見てるってことと CPU のパフォーマンスを見てると明確な違いがあるからですね。まあ、ベンチマーク取るだけはこういうふうな2つ取ると良いと思います。で、まあ、なんか HPC の研究会とか、まあ、ちょっと宣伝になりますけれどもに来た時になんかベンチマーク取ってる人がいたら、こうジェムの結果とジェム V の結果見せてくださいとか言って言うと、ちゃんと研究してるかどうかっていうのが分かりますやっぱでもジェム V はやっぱ難しいですね。でここで一つ重要なのは大きな次元での結果であることに注意してください。小さい次元のジェムをじゃあジェム V の結果はまだかなり話が変わってきます。でちっちゃい方がはるかに難しいですさて高速化の手法の、ちょっと ここでは一般的になことしかちょっと述べませんが、じゃあ高速化ってどうするんだということになります。高速化は、これ片桐さんのからちょっと拝借したのでちょっともうご存知の方はいらっしゃると思うんですけれども、レジスターやアンローリングを行うとかいうことですね。8×8 の行列をすると、
まあ、アンローリングを行うと、ループ2段のアンローリングを行うと、こういう時は、まあ、レジスタの再利用が可能になってメモリからのロールドを減らせると。これ 8×8 の行列をするときにこれだけすると、あの1回1回メモリ読んでくるわけですね。でこうするとあの2段のアンローリングをすると、まあ、2回ずつここが 2回ずつ現れるのでレジスタの再利用が可能になると、まあまあ、ここら辺の話っていうのはいろいろノウハウがあるのであれなんです。もっとちょっと時間があれなんですけれども、次キャッシュの話も少ししといた方がいいと思います。まあ、キャッシュっていうのはあの要するにキャッシュっていうのは1回読んだのを早いところにキープしておくっていう技術ですね。だから、まあ、あの大量にはないけれども1回読んだものは置いて、それをあの流すときはやっぱりちょっとレイテンスがかかると、まあ、あのキャッシュラインっていうのを、まあ、データの置き換えは LRU という方法が多いです。まあ、最も最近使われてないやつがやれたということですね。で、まあ、いろいろなことがありまして、あの、まあ、キャッシュのデータっていうのは、例えばキャッシュラインっていうのを4つ取っておくと 4ごとにキャッシュラインに乗るということで、まあ、データをまとめておいた方がいいということです。で配列のもう2のべき上にべき上でない場合です、すみません、2のべき上に取っておいた方がいいと、まあ2のまあ、例えば 10、20とか取るんじゃなくて16、32、64、128で取った方がいいと。そうすると、まあ、あのバンクコンフリクトとかあのキャッシュラインの衝突が起こらないと、まあ、そういう時は、10しかない時は、まあ、16とか取って、まあ、その大きくしてしまってもいいということです。でまあ、こういうのインタリビングはまあいいやと思います。であのジェムの高速化っていうのはブロック行列化ということでできます。これは、これどういうことかと言いますと、まあ、キャッシュラインが4つあってキャッシュラインに4変数格納できるとすると2行2列のブロックに分けて計算するというふうにします。要するにこれはあのブロックごとに掛け算をするということにします。こうすると、キャッシュ のミス回数を減らすことができるんですね。で例えばこの C00、C01、C10、C1 のキャッシュミス回数を数えてみるということにします。そうすると下線を引いた部分でキャッシュミスが起こって、まあ、C00 の計算で11回キャッシュミスが起こるわけです。何も考えないでやると11回キャッシュミスが起こって 4要素の計算で44回のキャッシュミスが起こると、44回ですね。でこれを、ブロック化することでキャッシュミスを随分減らすことができるわけです。4要素の計算で20回のキャッシュミスにすると、だからブロックサイズを大きくすればするほどキャッシュミスが少なくなって、で結局早くなると。だからその少ないメモリ、そのキャッシュミスの回数っていうのはどんどん減っていくので、キャッシュをある程度大きくブロックをそこに読んでおくとそんだけ早くなるということになります。で、まあ、そこで、まあ、あの、まあ、だからそこでこの結局すいません これが早くなるということが、ブロック化のアルゴリズムを使うことでキャッシュっていうものはプログラムするときにブロック化っていうのはほとんどブロック化っていうのはするんですけれども、そのキャッシュを制御するということはほとんどしません。だけれどもあのキャッシュを制御するようなあの命令っていうのはほとんど皆さん見たことがないと思います。そういうのは実際ほとんどないです。まあ、例えば K コンピューターとかにちょろっとキャッシュを制御するようなディレクティブは見たことあるんですけれども、あのペンティアムとかはあの、まあ、ペンティアムで Core i7 とかだとあんまりそういうのは特殊な命令を使うということになりますが、そういうふうになると C とかフォートランで組むとするとブロック化するってことでキャッシュをあんまり見ないで使うことができる、その構造を知らなくても構造を知らないっていうんじゃなくて構造をあの用に書かなくてもキャッシュを使うことができるわけですよね。こうブロック化することで、まあ、ここで読みますって言ったところにそのサイズに従ったキャッシュを読む、そういう意味ではプログラムをしやすいわけです。
フォートランやシーンにはキャッシュを制御するような命令がないけれども、ブロック化である程度の大きさのメモリをいちいち確保するということにすれば、そこでキャッシュを、の構造を入れることができる。だからそういう意味ではジェムはすごく高速化しやすいんですけれども、ジェム V の場合はそういうふうな構造がないので、高速化っていうのはなんかアドホックな方法になりやすいです。要するにこういう手法だとうまくいくと、でアンローリングしますと、4バイトずつ読みますと、ここでどういうふうに制御すればいいかっていうことがほとんど非常に難しいので、さまざまなカーネルを用意して、まあ、この場合このが早いとか、そういうふうな実験とトライアンドエラーっていうのがかなり起こるってことになります。で大体ここですごく簡単なんですけれども、ちょっと待ってくださいね。まあ大体ブロック化のこうして速くするんだよっていうことがあるってことを、やりました。あ、すみません。じゃあちょっと GPU でのブラスト、Q ブラストということをちょっとお話します。これはまた先週みたいなちょっとお話になるんですけれども、今回はちょっと難しいことは抜きにして、ライブラリを叩くのみにして、その結果をちょっと解析してみましょうと。解析するっていうのはちょっとまたマニアックになるんですが、GPU で計算するときに GPU をどう使うかということなんですが、本質的に、GPU をアクセラレーターとして使いましょうというふうなことにすると、例えば、ライブラリを叩くのみにしてみますと、 ABC の O N×N の行列として C イコール AB を計算してみようと。走らせ方のイメージはこうなりますと。CPU から行列 AB のデータを GPU に送りますと。で行列積の計算をして計算を返すというふうにします。こういうふうなモデルでやってみます。だから GPU の使い方としては、 GPU の弱点、長所と弱点というのをよく知っておいた方がいいと思います。だから PCI Express というバスでつながっているんですけれども、この転送速度が非常に遅いです。GPU は PC とは別のコンピューターで、フォンノイマンズでいうと、また別個のコンピューターがあって、そこがまたPCI でつながっているという形になります。そこでそのバスの幅が重要になってくるんですけれども、それが8GB/s ぐらいしかないので、ここが遅いと。でメモリのスピードはここは GPU の、テスラ C2050 だと 144GB/s なんで、かなり速いということになります。要するにここで何が言いたいかというと、 PCIe というのがフォンノイマンボトルネックの一つになっていると、他にもさまざまな制限があります。メモリのアクセスパターンやスレッドの使い方は、これはかなりなんかマニアックなことがあります。ちょっとブラスの復習しておくと、これはいいですね。今回試すのはジェムなので、レベル3のこれを使うと。じゃあ Q ブラスって何かということです。 Q ブラスっていうのは CUDA で書かれた GPU 向けに加速されたブラスです。でソースコードには少し変更が必要でありまして、Q ブラスを持ってるからといって、さっきみたいに環境変数で LD プリロードみたいなのをポロッと書いただけじゃ、GPU は使えないです。使いにくいですね。でソースコードには、厳密にはできると思うんですけれども、あんまりやらない方がいいと思います。ソースコードは少し変更が必要です。で、CUDA は CPU とだいぶ違うので、効率的に使うのはそのままじゃなくて、ソースコードの変更が必要になります。で行列やベクトルを GPU に転送して、 GPU が計算して回収するというような仕組みを取ります。でこれジェムを行ってみます。同じです。で、先週と同じようになんか ABC という行列をして、 αAB というのをこういうふうにやってみました。こうすると、この前のプログラムとはちょっとだいぶ変わってきます。ちょっとこれでちょっと説明します。でここここら辺は一緒なんですけれども、qbrass.h とかをインクルードしています。でここですね。ここがだいぶ変わってきます。もう GPU 側にメモリを確保するような、ことをやっています。要するにGPU でも ABC ってメモリ取りますよってことです。でここ CPU で、行列を確保しますが、
まあ、これもメジャーになっていると。でその次に行列を GPU に転送するというふうなところが入ります。ここですね。で最後ここで、全部転送し終わった後に GEM を実行するというふうな、行が入ります。ここで GPU の行列席が入ると。でここで結果を回収するというので、まあ、要するにマトリックスを GPU から読んでくると。で、まあ、最後は後片付けするというふうなことになります。まあ、これちょっと RICC のあれなんですけれども、まあ、ちゃんと、GCC でコンパイルしてやるということができます。あれ、これはいいか。それでですね、まあ、先ほどみたいな、まあ、感じで、これで、まあ、アルファベータプラスベータ C というのは計算できて、まあ、それはハッピーなんですけれども、まあ、じゃあスピードどうなのということをちょっと、お話しさせていただきます。で、あの行列席の計算を DGEM を呼んだ場合の結果についてちょっといろいろなものでベンチマークを取ってみます。正方行列 ABC およびスカラーアルファベータについて C はアルファ AB 足すベータ C というふうなことを計算します。これは何度も言っている通りです。行列の次元サイズ、まあ、次元なんですけれども1から5000まで変えてみると、縦軸をフロップスにして、まあ、赤い線は GPU のみのパフォーマンス、緑の線は CPU、GPU を含んだ場合のパフォーマンスで、まあ、青の線は、Xeon の56806×2 のパフォーマンス、まあ、さっきのちょっ と違うんですけれども、理論性能値は 158GB/GigaFlops です。ちょっとこれ RICC は、まあ、我々の方の濃度のあれです。でこれの計算をしてみたところ、どういうふうな結果が出てくるかというと、先ほどもちょっと申し上げた通り、これが GPU の結果です。でこれ大体 300GFLOPS ぐらい、 500×500 ぐらいの次元で 300GFLOPS ぐらい、出てます。 GPU の、理論性能値は大体 515GFLOPS なので、まあ、それの6割ぐらい出てることになりますね。でこれ注目していただきたいんですけれども、これ大体このピークのパフォーマンスを出すときに、これ大体 1000×1000 ぐらいの行列にならないとやっぱりスピードが出ないんですよね。でしかもこれは GPU と CPU の転送を省いたものになってます。だからまずこれ GPU の転送を省いて、結果を見るとこんなふうになってます。で次にこれ GPU と CPU の転送を、含んだものです。要するにこれはあの本当にこれだけで、これこういうふうな計算をして、速くなるのかと、アクセラレーターとしてポッと入れて速くなるのかということを見るためです。でも実際この CPU を、GPU をアクセラレーターとして使った時は、PCI エクスプレスバスのスピードがやっぱボトルネックになってきまして結構遅く見えます。でも最終的にはデータ転送のスピードっていうのはあのオーダーは N 分の1なので、まあ、ゆっくりですが、300GFLOPS に近づいていくはずなんですけれども、ちょっと注目していただきたいのは、これ1000×1000 ぐらいのところに行かないと、これあの CPU に勝てないですよね。だからちっちゃい行列を GPU に投げて使うとやっぱ遅くなると。でしかもその上がり方っていうのは意外とパフォーマンスの上がり方っていうのは意外と緩慢になるということなので、やっぱりこれ GPU はその転送しない方がいいっていう、転送をなるべく避けた方がいいっていうことになります。GPU だけで完結させた方がいいっていう話になります。で次にこれは Xeon の 5680×2 で、まあ、ネハーレム EP 3.3GB 6コアで12コアあるやつね。だから結構早いわけですね。それはもうやっぱかなり安定して、まあ、かなりあの安定してこう 150GFLOPS に近い値が出ます。やっぱ CPU の方が出るということになります。で次にあのちょっと見ていただきたいのが、まあ、このギザギザですね。これこのギザギザはどういうところから出てくるのかということがちょっと気になると思います。これはメモリのアクセスパターンがその642のべき乗になってるかってことですね。ちょっとあの
さらっとしか述べてないんですけれども、ここですね、配列が2のべき乗の場合は、すみません、べき乗のキャッシュラインの衝突、バンクコンフリクトが出てくる場合があると。でないときはですね、でこれはメモリとかだと、普通の DDR3 のメモリだと、普通に読めてるような気がして、早く読めてるような気がするんですけれども、実際は、ここら辺のレイテンシーを隠蔽するような機構が入ってるんですね。だから GPU だとそういうふうなのが 見えづらく、これもちろん CPU の場合もちょっと見えるんですけれども、 GPU の場合はそういうのが、もっと顕著に見えるということなんです。要するにサイズがちょっと変わると、そこに対して、メモリのアクセスパターンがちょっと変化するわけですよね。そうすると、その例えば64バイトずつ128バイトずつ取っていくと高速に読めるんだけれども、129バイト取っていくと、そこの余ったところがやっぱりちょっとガクッと遅くなるということで、こういうふうな結果になってしまいます。それはCPU の場合は実際そういうふうなものを回避するようなものがいくつか入っていると僕はとはずなんですけれども、それで見てもやっぱり少しずつ出てきます。これはもう回避することが非常に困難なので、こういうことは避けようということになります。いずれにせよ、GPU を、そのまま使う、これだけ見ただけでも意外と学ぶことは多くて、バンド幅、PCIe のバンド幅がどこにが問題にあるか、問題がすごく大きいということと、メモリのギザギザがギザ、こういうギザギザパフォーマンスのギザギザがどういうふうなメモリのパターン、アクセスパターンがちゃんとしてないとダメってことと、っていうのがあります。あとこれちっちゃい大きいところではだいたいピークパフォーマンスが出やすいんですけれども、ここちっちゃいとこ、ここをちょっと見てみますと、ここちょっと拡大したものはないんですが、やっぱここ100ぐらいとこって難しいんですよね。100ぐらいだから、ここ 100×100 ぐらいの行列を1000回かけますとかいうふうになると、これ非常に難しい問題になります。例えば 10×10 の行列を1万回やるっていうのはものすごく難しいです。それはもちろん何ていうんですかね、コンピューターの処理、CG の処理みたいに決まってる場合はいいんですけれども、そうじゃない時はすごく難しくなります。でパフォーマンス出すのはこういう小さいところはすごく難しいです。大きくなればなるほど、なんていうんですかね、ピークに近いようなものは出しやすい。でこういうふうなことが、このグラフから分かります。で、難しい、今日はだいたいこれぐらいで学んだことは終わりになるんですけれども、難しい問題、ここで扱わなかった難しい問題というのを一つだけ挙げておきますと、サイズの大きな問題は比較的簡単に性能評価できると、性能評価というか性能を出しやすいということが分かります。だけれども、ここでは扱わなかったんですが、サイズの小さな問題を多数解きたい場合は、性能が下がる傾向にあります。でこれはやっぱりメモリバンド幅の問題になりますので、そこはすごく気をつけてプログラミングしないとダメになります。で、今日はということで、今日はちょっとなんかいろいろ雑多に述べましたけれども、こんな感じで終わらせていただきたいと思います。ありがとうございます。はい、どうもありがとうございました。